はい、最後いただきます。ミートボール、肉団子かな。うまい。
大根がよく味がしみくです。もうダメだこいつは。うん。ああ、最高。カツ。ドン。うん。今日のカツめっちゃ。うん。シンプルなコンソメのピラフ。でも2回戦に分けてやったんだけどさ。最高だなこれ。と。はい、最後いただきます。